お前、病院勤務って受付かよ。しかも、ただの案内係なんて、役立たずじゃんか。偶然だった。いや、ある意味、必然か。俺が働いている病院に何かと張り合っていた幼馴染がやってきたのは。幼馴染は、俺が掲げているプラカードを見て、鼻で笑った。お前のことだから医者だと思ってた。俺は今医者として別の病院で働いている。病院勤務だとか言ってそう思わせようとしてたんじゃないか、この嘘つきが。そう言い、俺を見下してきた幼馴染。容体が急変しました。しかし、見下してきた彼の余裕を壊す問題が発生する。顔が青ざめる同級生の背後から、院長が俺に声をかける。君に任せた。頼んだぞ。俺は飯田悠馬。独身で恋人などはおらず、一人暮らしをしている。現在、俺は大学病院の受付で働いていた。受付の仕事は、受付というプラカードを持ち、病院内で迷っている人に声をかけて案内するのが主な仕事。他にも会計が混み合っている時には無人の自動会計機に案内したり、列を調整したりもする。誰にでもできる仕事ではあるが、時差ボケで日中眠気を感じる俺にはちょうどいい仕事だと思っていた。受付さん、初診の場所はどこかしら？あ、それならこちらですよ。案内しますね。ああ、ありがとう。どういたしまして。おばあさんを案内し、看護師にあとは任せて案内所に戻る。すると、俺の顔をじーっと見てくる男がいた。その顔。俺もその顔に見覚えがあり、思わず見返した。もしかして、慎吾か？お前、ユーマ？あのユーマか？向こうも俺のことが分かったらしく、迷いなく歩み寄ってきた。久しぶりだな、中学以来か？彼は、後藤慎吾。小学校から中学まで一緒だった、いわゆる幼馴染だ。昔から何かと俺に絡んでは、張り合ってくるような面倒なやつだった。ユーマ、慎吾、今度はなんだよ。今度はテストで勝負だ。正直、なんで俺に対して敵対心を持ってたのか、今でもわからない。おい、ユーマ、テストの点数、なんだった？わざわざ席が離れている俺のところに、テスト用紙持参でやってきた慎吾。またかよ、慎吾。お前も飽きないな。俺は96点だった。お前は ?98。俺の勝ちだな。マジかよ。くそ。また負けた。そうやって悔しそうにする慎吾に、当時の俺は苦笑した。そうやって、時にはテストの点数で競った。同じ部活にも所属していて、その陸上部では、エースの座は俺がもらう。負けて泣くなよ、ユーマ。誰が泣くかよ。別にエースなんてどっちでもいいだろ。うるせえ。俺はユーマ。お前だけには絶対に負けない。いや、俺は勝負より記録を出したいけど、絶対に負けねえ。二人とも頑張ってね。夏美、見てろよ。絶対に俺が勝つからな。エースの座を争ったりしていた。他にも、次の水泳の授業、俺の方が早く泳ぐからな。俺たち別々に泳ぐからわかんないだろ。それならタイムで勝負だ。まあ、いいか。体育の授業で競ったり、今度のコンクール用の絵、より優秀な賞を取った方が勝ちな。そんなの審査員次第だろ。まあ、確かに。でも私も楽しみだわ。二人がどんな絵を描くのかしら。美術の授業で描いた絵の
コンクールでの賞で競ったり、夏休みの自由研究、よりすごいのを発表した方が勝ちな。どうやって勝敗判断するんだよ。みんなに聞いてどっちがすごいか判断する。ただでさえ面倒くさいのに、さらに面倒くさいことにするなよ。夏休みの課題で競ったり、今回は俺の勝ちだ。そうだな、次も絶対に勝つからな。などなど、とにかく何でも勝負勝負と絡んできた。とはいえ、俺と慎吾の実力は拮抗していて、俺が英語のテストで勝てば慎吾が数学のテストで勝ち、陸上で慎吾が勝てば水泳で俺が勝ちと、どっちかが完全勝利になることはなかった。またあの二人がトップだって。さすが飯田と後藤だな。ちなみに今回はどっちが勝ったんだ。今回は飯田くんだって。すごいな、二人とも。なんか永遠のライバルって感じだね。そんな俺たちを周りの奴らは永遠のライバルと囃し立てていた。次は絶対に負けないからな、ユーマ。わかったわかった。ああ、久しぶりだな、シンゴ。同級生からお前が病院で働いてるのを見たって聞いてたけど。シンゴは俺の受付と書かれたプラカードを見て鼻で笑った。お前、病院勤務って受付かよ。しかもただの案内係なんて役立たずじゃんか。だっせ。そう言い、慎吾はさらにバカにしたように笑う。そんな慎吾に思わず苦笑いをした。まあ役立たずだから案内をしているわけだからな。まあわけがあって。わけってなんだよ。どうせ高校受験失敗して大学にも行けずに引きこもってたんだろ。それでいいとこに就職できなくて案内係なんかやってんだろ。誰にでもできるからな、案内係なんて。そんなことないよ。ひどい言い草だ。まあ中学卒業後別々の進路を進み、お互いに連絡も取っていなかった。だから知らないのも無理はない。俺だって慎吾が今何をしているかなんて知らないし、お前のことだから医者だと思ってた。俺は今医者として別の病院で働いている。そうか、慎吾も医者になったんだな。病院勤務だとか言ってそう思わせようとしてたんじゃないか、この嘘つきが。な、それは違う。何が違うんだよ。ほんとお前にはがっかりだわ。お前いい加減にしろよ、事実だろ。昔はライバルとか言われてたけど、所詮お前もそんなもんか。だから俺の話を。こればっかりは聞き捨てならないと思い、反論しようとした時だった。あれ、飯田くん、飯田くんじゃない。一人の女性が声をかけてきた。夏美。そう慎吾に呼ばれた彼女の顔にも見覚えがあった。夏美って確か、まさか慎吾の幼なじみの夏美。やっぱり飯田くんだ、久しぶりね。そう言って笑う彼女もまた同級生で、慎吾の幼なじみだった。そういえば結婚したんだってな、おめでとう。ああ、ありがとう飯田くん。数年前に親からの連絡で二人が結婚したことは聞いていた。慎吾くんね、幼なじみの夏美ちゃんと結婚したのよ。そうなんだ。あんたはいつになったら結婚するのかね。当分はないかな、こんな感じに。それにしても二人で病院に来ていたのだろうか。二人とも顔色は多少悪いが、体調を崩している様子はない。一緒に病院に来たのか、どっちかが具合悪いとか。それは。俺の問いかけに夏美は気まずそうに話してくれた。私たちの娘、秋って言うんだけどね、
生まれつき心臓に病気があって入院してるのよ。心臓に？それは心配だな。ええ、生後3ヶ月経ってやっと手術ができるようになったの。でも国内では症例が少なくて、今手術ができる医者を探しているの。その言葉に心当たりがあった。そうなのか。今そのアキちゃんは？今は落ち着いているわ。でもベッドからほとんど出られなくて、まだ家にも帰ったことがないのよ。アキという名前、日本では少ない症例。生まれてから一度も病院から出たことのない3ヶ月の子供。そうか、この2人が。それで今日はアキちゃんのお見舞いに？ええ、そうよ。それで慎吾に入院費の支払いをしてもらうために一人で受付に行ってもらったんだけど、この人ったら保険証を忘れてて、だから届けに来たの。慎吾の方を見て困ったように笑う夏美。そんなことまで話さなくていいだろ。いいじゃない。保険証を受け取りながら言う慎吾に夏美は笑って返した。最近はあなたや両親、病院関係者くらいしか話してないんだもの。だから今日は飯田くんと話せてよかったわ。そう言って笑う夏美だが、その顔には疲れが見えていた。生まれてからずっと入院しているアキちゃんの看病に、いつ心臓病が猛威を振るうかわからない不安。疲れるのは仕方ないことかもしれない。それにしても、この二人がアキちゃんの両親だったとは。偶然とはいえ、これは教えておくべきか。実は、そんな彼女にあることを教えようと思ったが。アキちゃんのお父さんとお母さん、ここにいたんですか？看護師さん？どうしたんですか？そんなに急いで。看護師が慌てた様子で駆けつけ、二人に声をかけた。アキちゃんの容態が急変しました。え、夏美。その言葉に夏美が真っ青な顔で倒れ込みそうになり、それを同じく真っ青な顔の慎吾が支えた。アキは、娘の様子はどうなんですか？心臓が止まりかけてて緊急手術になるかもしれません。心臓が、そんな。でも今うちの病院にいる医師では応急的な処置しかできません。根治するには小児心臓外科の専門医が必要なんですが、今その医者を探しててここに入院してるんじゃないですか。くそ、アキ。慎吾が絶望したようにつぶやいた。飯田くん。そこに院長である笹岡龍太郎が俺を呼びに来た。君に頼みたい手術がある。このために君をアメリカから呼んだんだ。時差ボケだなんて言ってられないからな。ええ、分かってます。その言葉に俺はうなずいてプラカードを受付に渡した。君に任せた。頼んだぞ。はい。院長の言葉に俺は気を引き締めてついていく。え、大丈夫。俺に任せて。絶対に助けるから。飯田くん？お前、まさか。驚いた顔で固まっている二人の横を通り抜け、俺は手術室へ向かった。飯田くん。はい。君、アメリカに行くつもりはないか？アメリカですか？ああ、君の腕は日本だけでくすぶらせておくにはもったいない。アメリカでその腕を磨いてきたらどうだ？二人には言いそびれていたが、俺は高校卒業後、医大に進学し、医師免許を取った後、笹岡院長の勧めでアメリカに留学していた。小児心臓外科医として。アメリカで何人もの手術を経験している。中には未熟児で、体重が2000グラムもない赤ちゃんの治療もしたこともある。もともと大学病院で小児科医として働いていて、キャリアアップのために留学していたのだ。
アメリカで約3年ほど経験を積んでいた。そんなある日、実は難しい症例の子供がうちの病院に入院していてな、君に任せたいと思っているんだ。笹岡院長から連絡が来た。そうなんですか？君のことはそっちの医師から聞いているよ。データを送るからまずは確認してくれ。はい。送られてきたデータを見て、俺なら手術できる症例と判断した。院長、この子の手術、俺ならできます。そうか、なら準備ができ次第帰国してくれるか。はい、また連絡します。そして日本に戻ってきたんだ。しかし3年もアメリカにいたせいか、時差ボケがひどかった。飯田君、君な。昼間は基本的に眠くて仕方がなかったのだ。こんなんじゃ手術はおろか医師として仕事できないな。すいません、仕方ない。ひとまず受付で案内でもしなさい。案内ですか？そうだ、そこで時差ボケを直しながら病院の様子でも見ていなさい。ここで働くんだから病院のことを知るのも大事なことだ。ということで、院長命令で俺は医師免許を持ちながら受付をする、ある意味特殊な事態になっていた。それが今日で3日目。大丈夫、必ず助ける。だいぶ時差ボケも良くなり、今の俺なら大丈夫だという確信があった。手術室に来た俺は小さな体の女の子を見つめる。やはり俺が呼ばれたのは慎吾の娘のアキちゃんの手術だった。手術を開始する。彼女の場合、心臓に通じる大きな血管が狭窄している。さらに内部に穴が開いている状態だ。ひとまず心臓を止め、その間は人工心肺を使っての手術をする。小さな体は体力が大人に比べて圧倒的に少なく、体への負担も大きい。つまり時間との戦いだ。どんな小さなミスでも犯さないように、失敗しないように丁寧にしつつ、一刻でも早くと迅速に手術する。きっと手術室の外で待っているだろう二人。アキちゃんの容態が急変したと言った時の二人の青ざめた顔、心配と看病で疲れた顔をしていた夏美。俺のことをバカにしながらも、アキちゃんのことが出たら顔色を変えて案じていた慎吾。二人の顔が脳裏に浮かぶ。アキちゃんを助けたいと医師を探していた二人のためにも、彼女を必ず助けたい。そんな思いから俺は無我夢中で手を動かした。必ずこの子を二人の待つ家に返してやりたい。小さな心臓の穴を塞いでいく。張り合ってきたとはいえ、いいライバルだった慎吾。確かにさっきは散々バカにされたが、もともとのあいつはあんな風じゃない。優秀で何事にも真剣に取り組めるやつだ。さすがユーモだな。本当ね。ユーマ、俺は将来絶対に医者になる。じゃあ、俺はどんな小さな子でも助けられる医者に。そんなあいつの嘲笑ではなく、夏美の無理した笑顔ではなく、心からの本当の笑顔を見るために。あの勝負に負けるわけにはいかない。縫合完了。それからしばらくして手術は終わった。結果は無事に成功。特に大きな問題もない。窮地を脱したことに俺はほっと安堵の息を吐いた。とはいえ、しばらくは
注意して経過観察しないといけない。本当によかった。俺は手術室の扉へと向かう。ユーマ、本当に飯田くんが？手術室から出た俺を見て二人は驚いた顔をした。飯田くん、秋は、娘の容体は？はっとした夏美が俺にすがるように聞いてきた。落ち着いて、手術は無事に成功したから。安心して。本当に？ああ、心臓の穴は塞がったよ。ただ大きな手術だったから予断は許されない。これからも注意して見ていく。まあひとまずは大丈夫さ。俺の言葉に二人はやっと安心したようだった。手術をしてくれてありがとうございました。夏美が俺に頭を下げた。手術している間に院長先生が教えてくれたの。飯田君は私がアメリカから呼んだ腕のいい医者だ。彼なら娘さんを必ず助けてくれる。あの様子ならもう大丈夫だろうしね。そう笹岡さんは俺を紹介してくれたらしい。気恥ずかしく思い苦笑してしまう。腕の良し悪しとかは俺にはわからないけど、精一杯治療したよ。本当に、本当によかった。ありがとう、飯田くん。ユーマ。今度は、慎吾が頭を下げた。さっきは、嘘つきなんて言って悪かった。秋を助けてくれて、本当にありがとう。そう言いながら涙を流す慎吾。お前がいなければ秋は助からなかった。本当にありがとう。そしてすまなかった。馬鹿にして誰でもできるとか役立たずとか。慎吾、その姿から心の底から謝罪と感謝している思いが伝わってきた。手術は成功したけど、まだこれからアキちゃんの人生は続いていく。心臓の手術を受けた子供はただの風邪にも注意しないといけない。頑張るのはこれからだよ。そう言って励ますように慎吾の肩を叩いた。それは親であり内科医の俺の出番だ。それに慎吾は顔を上げて笑ってみせた。その隣で夏美も笑っている。二人の顔に本当の笑顔が戻ってきて、俺も本当に嬉しく思った。そうだな。そっちは任せたぞ、慎吾。ああ。本当にありがとう。飯田くん。あ、笹岡院長。あれから彼女の様子はどうだ？今のところ順調ですよ。そうか。君を引き抜いて最初の手術だったからね。気にはなっていたんだ。聞きましたよ。俺のこと。腕がいいって紹介したそうですね。その通りだったろ？まあ、そうですけど、さすがに恥ずかしいです。恥ずかしがる必要はないさ。君なら助けられると確信していたからね。さて、これからも頑張ってもらうよ。アキちゃんはまだ入院が続くが、かなり元気になったそうだ。夏美曰く、全然飲めなかったミルクがたくさん飲めるようになったらしい。生後5ヶ月になった頃、アキがな、この間寝返り打ったんだ。そうか、よかったな。ああ、夏美も嬉しそうにしてたよ。ここまで元気になったのは奇跡だって。お前のおかげだ。俺のおかげじゃないさ。頑張ったアキちゃんと、そんなアキちゃんを支えた慎吾と夏美のおかげさ。
そう嬉しそうに話す慎吾の姿があった。その慎吾だが、あきちゃんのためにこの病院の内科医として勤めることにしたらしい。あき、パパが来たぞ。今日も元気だな。お前また来たのか。別にいいだろ、俺はあきのパパなんだからな。親バカだな。こんな可愛い娘がいるんだ、親バカにもなるさ。休憩時間になればすぐにあきちゃんの顔を見に病室に来るもんだから、かなりの親バカだ。そして仕事に戻る前に、くれぐれもあきのことを頼んだからな。わかったから、さっさと仕事戻れよ、と釘を刺すのも忘れない。これは全力以上を尽くさないといけないな。じゃないと慎吾に怒られそうだ。そんなことをつぶやきながら俺は笑った。あんな感じだが、慎吾は慎吾で優秀な医者だ。彼の評判もよく聞く。それからしばらく経ち、うん、これならひとまずは大丈夫かな。じゃあ一緒に帰れるよ。ついにあきちゃんの退院が決まった。定期的な通院はこれからも長きにわたって必要だが、家に帰れるというのは二人にとっても嬉しいことだ。ずっと三人で帰れる日を楽しみにしていたのだから。聞いてくれよユーマ。わかったわかった、落ち着け。後藤先生ご機嫌だな。ほんと、でもずっと一緒に帰れるの待ってたんですから、それは嬉しいでしょうね。あの先生最近嬉しそうだね。娘ちゃん帰れるようになったんだっけ。そうなんですよ、ずっと病院だったからね。それは嬉しいだろうね。明らかに機嫌の良い慎吾に、俺はもちろん周りの医師や看護師、患者からも生温かい目で見られるほどだった。やっと一緒に帰れる、俺たちの家に。よかったな。ああ、あきちゃんが退院して数日後、慎吾から一緒に食事をしないかと誘われた。俺はそれを快諾し、慎吾についていく。飲みじゃないのか。バカ、あきがいるのに酒なんか飲めるかよ。それもそうか。ということで、俺たちは適当なファミレスに入った。ユーマ、あきのこと本当にありがとう。それは何度も聞いた。今日あきちゃんは？今日は夏美の実家に泊まりに行ってる。実家自体は近いんだが、生まれてからずっと病院生活だったからな。夏美の両親もやっと会えたって大喜びで迎えてくれたよ。そうか、それはよかったな。ユーマのおかげで家族に笑顔が戻った。お前には感謝してもしきれないよ。俺も嬉しいよ。本当に心からそう思った。彼らの笑顔を見て俺も同じように笑った。ちょうどいい機会だ、あのことも聞いてみよう。そういえばずっと気になってたことがあるんだ。ん？なんだ？どうして昔から俺と張り合ってたんだ？何でもかんでも勝負だって。それは。慎吾は大変言いにくそうに口を開いた。小一の頃にさ、夏美がお前を頭が良くてかっこいいって言ったことが許せなかったんだよ。はあ？あの頃から俺夏美のことが好きだったから、それで夏美がお前をすごいって褒めるたびにムカついて勝負を挑み続けたんだよ。なんだよそれ。でもさ、コテンパンにやっつけてやろうと思ってたのに、お前って優秀すぎたんだよな。だからなかなか倒すことができなかった。そうしてるうちに気づいたら意地になってて、お前と高校で別れるまでずっと絡んでたんだ。正直
あっけに取られた。ずっと勝負だと絡まれていたのは子供ながらの嫉妬からだったらしい。お前な、というかコテンパンとか倒すとかって俺は悪者か？だってずっと夏美はお前のことが好きだって思ってたんだ。お前のことかっこいいってよく言ってたし。ただ大学生になる前に夏美から告白されたんだ。そこで勘違いだって気づいたんだ。そうか。ずっと好きな女の子が他の男子をかっこいいとか言ってたら、まあ悪者には見えなくはないか。それで結果的に俺に絡んでライバル的な状態になったらしい。今は夏美と結婚して秋も生まれた。幸せいっぱいだからお前と張り合う必要はなくなったんだ。じゃあなんであの時わざわざ絡んできたんだ？俺の言葉に慎吾は申し訳なさそうに笑う。あの時は秋の病気のことで治せる医師も方法も見つからなくてずっとイライラしてたんだ。その上で優秀でずっと俺と張り合っていたお前が誰でもできるような仕事をしているのが信じられなかったんだ。お前なら絶対にいい医者になるって思ってたから。だからあんなにトゲトゲしかったのか。そうだよ。なんでお前みたいなやつがこんなところでその程度の仕事しかしてないんだって思ってて、お前のことすごいやつだってずっと思ってたし。そんな俺が医者じゃなくて誰にでもできる案内係をしていた。秋ちゃんの病気の心配から来るイライラ、かつてのライバルが転落したことに対するイライラ、慎吾の心情からしたら確かにムカつくことばかりだったのだろう。で、いざ声かけようと思ったらあんな風に見下した感じになって、そのことは今でも本当に申し訳ないと思ってる。バカにするつもりは本当はなかったんだ。ああ、大丈夫だ。もうそんな気はないのも分かってるし。当然だ。お前の腕は医者である俺にも分かる。お前は最高の医者だよ。どうやら俺は長年二人の恋愛事情に巻き込まれていただけらしい。その結果、俺はずっと絡まれ続けていた。何とも言えない気持ちになってしまう。まあそのおかげでこうやって再会した後も親しくやれたのかもな。それでな、秋が可愛くて仕方ないんだ。俺の顔見てにっこりと笑うんだ。それに夏美も釣られてにっこり笑うんだ。本当に俺の嫁と娘が可愛くて本当に今幸せだ。家族がいて幸せいっぱいな慎吾ののろけ。結婚の予定もなく、そういった相手もいない俺はなんだか負けた気分になってしまう。正直焼け酒を飲みたいが、ここはファミレスだ。ドリンクバーのコーラで我慢するしかないか。俺はコーラのおかわりをするために全身で幸せオーラを放つ信号を置いてドリンクバーに向かった。俺にもいい人いないかな。それから時は流れ、あきちゃんは3歳になった。先生。やあ、あきちゃん。あれからどうかな。あき、元気だよ。それはよかった。元気すぎて困っちゃうくらいよ。目を離したらすぐにどこかに行っちゃうんだから。子供らしくていいね。大きな後遺症や合併症もなく、すくすくと成長している。元気に遊び回る姿を見て、医者でよかったと思った。こんな風に彼女を治せる医者になれて。あ、そうだ。今度この子の誕生会があるの。飯田くん、よかったら来ない？いいの？もちろん。あなたがいたから秋の誕生会ができるんだもの。それに秋だって飯田くんに懐いてるし。そんなある日、秋ちゃんの誕生会に呼ばれた。
よく来たな、あゆは。いらっしゃい、飯田くん。ああ、二人ともお招きありがとう。二人はにこやかに俺を招き入れた。いや、いらっしゃい、ゆうまくん。大きくなったわね、ゆうまちゃん。はい、お久しぶりです。あきちゃんのじいじやばあばも揃い、楽しくパーティーが進んでいった。そんな中、俺はあきちゃんに懐かれたらしい。あき、そろそろゆうま先生も疲れちゃうからさ、パパのところにおいで。いやって、なんでだよ、あき。慎吾がいくら言っても、俺の膝の上から離れない。ニコニコと俺の膝の上で笑っている。先生？ん？あきは先生と結婚するのよ。え？はあ？はあ？爆弾発言。しかも、ほっぺへのキス付き。あらあら。お前、ふざけんなよ。アキは絶対にお前にやらんからな、このロリコン。ひどい言い草だな。というか、ロリコンじゃないし。ゆうまくんも隅に置けないね。さすが、私たちの孫だ。見る目がある。やきもち焼きの進歩のことだ。これからまた何かにつけて、張り合われる日々が続くだろう。まあ、それはそれで少し面白いけど。そんな俺と慎吾だが。ユーマ、この案件なんだが。ああ。で、お前はいつ秋を諦める？いや、そもそも狙ってないし、絶対に許さないからな。お前には負けないぞ、ユーマ。わかった、慎吾。後に、大学病院一の天才小児科医と、内科医として有名になる。それでも、予想していた通りに絡んでくる慎吾に笑う。なあ、慎吾？ん？お前、最後に挑んできた勝負、覚えてるか？俺の言葉に、ひょとんとする慎吾。あれは、中学卒業前。高校、違うのか？そうだな。ユーマ、なんだよ。俺は、将来、絶対に医者になる。有名な医者になって、たくさんの人を助ける。ユーマも、医者になれ。医者に？そうだ。俺は、どんなに内側に隠れてても、見つけて、治す医者になる。お前も医者になって、どっちが優秀な医者になるか、勝負だ。じゃあ、俺は、どんな小さな子でも、助ける医者になる。ああ、勝負だ。あの時の最後の勝負がきっかけで、俺は医師の道を志した。慎吾の言葉をきっかけに、もともと好きだった子供を助けるために、高校の頃から猛勉強した。そして、医大への道を進んだ。お前、そんなこと覚えてたのか？ぶっちゃけ忘れてた。でも、あの時の手術の時に、お前と夏美のこと考えてたら思い出した。マジか。マジ。お前のおかげで俺は医師になれた。そうか。照れくさそうに笑う慎吾。俺はもっとたくさんの子供を助ける。この勝負、負けないからな。俺だって絶対に負けない。俺たちは不敵に笑い合った。先生！あ、アキちゃん。アキ、パパは？病院をシンゴと一緒に出ると、夏美とアキちゃんが出迎えてくれた。俺に駆け寄ってくるアキちゃんに、シンゴがショックを受けた顔をする。その上で、俺に着く前に、シンゴがアキちゃんを抱き上げて止めた。ごめんなさい、飯田くん。いろいろと面倒をかけちゃって。いや、ああ。慎吾から絡んできた理由を聞いたから、完全に否定ができなかった。私ね、あなたに挑んで
頑張る慎吾が好きだったの。そうなのか？ね、それもあって二人を応援してたんだけど、飯田くんには迷惑をかけちゃった仲良しで何より。今までたくさんの子供の治療をしてきた。幼いながらに重い病を持つ子供たち、だからこそ助けられなかった子供もいる。彼らのことは決して忘れたことはない。今でもこれからもっと多くの子供たちを救うために努力を忘れずに続けている。当時はできなかった治療も今ならできることもあるから。そんな中、アキちゃんのように無事に病を克服して成長していく子供を見ると、心から嬉しい気持ちになる。成長した姿を見るたびに、この仕事をしていてよかったと感じる。さて、今日も親友に負けないように頑張るとしますか。少しでも多くの子供たちを救うため、俺は励むことに。ちなみに、あれからすくすく育ったアキちゃんは、慎吾と俺の姿を見て、将来医者になると言ってくれた。問題は、小児科医になるか、内科医になるか迷っているということ。アキが選ぶのは内科医だ。俺の娘なんだからな。まだお前と競わないといけないのか？いかがでしたか？チャンネル登録をしていただくことで、今後の動画の制作の励みになります。また次の動画でお会いしましょう。君は会社にいらない。土下座するか、クビか、どっちか選べ。そう言って、俺に選択を迫ってくる課長。俺のことと祖父の後を継いでくれた彼女を馬鹿にされ、俺も堪忍袋の尾が切れていた。土下座するか、退職金1円でクビか、選べ。じゃあ、やめます。退職金1円で、クビでお願いします。思わず、売り言葉に買い言葉でそう返していた。正直、こんな人の下で働くのも嫌だと思っていたところだった。じゃあ、さっさと出て行け。土下座する気になるまで帰ってくるな。俺だから取れた契約があるとも知らず、最後まで俺を見下す課長。それもあり、俺はそのまま会社を辞めて出て行く。それから一週間後。今すぐ会社に戻ってきてくれ。その課長が俺に土下座することになる。俺は米田栄一。独身で恋人とかもいない。俺は田舎の酒蔵で営業をしている。自社製品を各地で取り扱ってもらえるように奮闘し、日々営業に励んでいた。おう、栄一。あ、じいちゃん、また顔を出してたのか。まあな。俺の祖父、米田源三は過去にこの酒蔵で杜氏をしていた。真剣に酒造りと向き合う姿や、他のクロードをまとめ上げる姿がかっこいいと、子供心に憧れていた。俺も大人になったら、じいちゃんみたいな杜氏になりたい。そんなことを思っていた。マジか、こんなに弱いなんて。しかし、大人になって分かったのは、自分がお酒に弱いという体質だった。ちょっと、栄一大丈夫？大丈夫。俺は、おちょこ一杯で顔が真っ赤になってしまい、二杯飲めば眠ってしまう。そんな体質に俺はひどく動揺した。時にはお酒の匂いだけでも酔いそうになるほどだ。そして、こんな体質では杜氏は愚か、クロードも務まらず、俺はその道を諦めた。しかし、日本酒への憧れは尽きず、営業として入社することになったのだった。うん、美味しい。本当はもっと飲みたいんだけどな。俺はそれでも
味覚が鋭い自覚はあり、味の違いがよく分かった。酒の味は苦手だが、うちの酒蔵の酒は甘くフルーティーな香りと、すっきりとした辛口で飲みやすいというのはわかる。安酒などのアルコールが添付されているようなものは全く飲めないが、ちゃんとした日本酒は美味しいということはわかるし、少しだけなら飲めるのだ。大橋さん、今度のお酒はどう？栄一さん、今回もいいお酒ができましたよ。俺の勤める酒蔵では、現在は大橋舞という女性が杜氏を務めている。祖父は数年前に引退した。俺と祖父が一緒に仕事をしたことがあるのは数年だけだ。大橋さんとの付き合いの方が長いくらいだ。大橋さんはまだ若いがしっかりとしていて、祖父のお墨付きだ。大橋なら任せられる。この子ならいい酒が作れる。そう俺に紹介してくれたのだ。実際彼女は祖父の頃と遜色ない酒を作っていた。しかし、先代のファンのお年寄りは根強く残っていて、まだまだだなぁ、そう言われてしまうらしい。なかなか認めてもらえないですよね。そんな、こんなにいいお酒なのに、いつか認めてもらえるようにもっと精進しないと。どうやらそんな声が彼女の悩みの種になっているようだ。酒造りに関われない俺は話を聞くことしかできなかった。そんな中、営業課の課長が変わった。今日から課長として赴任した西田正義だ。新しく赴任した課長は西田と言い、別のメーカーから転職してきたのだった。それも大きな酒造メーカーから転職してきたらしい。こんな田舎のちっぽけな酒蔵の酒なんてな。そのせいか、うちの小さな酒蔵を最初からバカにしているようだった。それだけでも俺にとっては正直許せなかった。当時が若い女性だというのも西田は気に食わないらしく、あんな小娘に酒の味なんかわからないだろ。そんな風にバカにしているのを何度か聞いた。だから俺はこの西田のことが苦手だった。ヨネダ、お前の営業のやり方は手ぬるいんだよ。そうでしょうか。俺がそうだって言ってるんだからそうなんだよ。飛び込みで100件回ってこい。そんな。西田は俺に対しても見下したような態度をとってきた。その上、俺に無茶ぶりをしてきた。うちの酒蔵はそこそこ知名度があり、地元で愛されている酒だ。飛び込みで営業したところで販路など広がるはずがない。それを分かった上での指示だ。いいからさっさと行け。わかりました。ニヤニヤと笑う西田を睨みつけ、俺は仕方なく営業へ向かった。しかし、どこの飲食店や小売業でもすでに取り扱ってもらっている状態だ。みんな俺のことも知っているのもあり、困ったように俺を見ていた。協力してあげたいけどね、もう扱わせてもらってるんだよ。そうですよね。まだ罵倒されないだけマシだろう。飛び込み営業なんてただ迷惑なだけだろう。そう俺はぼやくしかなかった。本当に西田には困ったものだ。退職した前の課長は温厚な人で、いつも部下のことを考えてくれる人だった。前の課長に戻ってきてほしい、そんなことを思いながら俺は重い足で仕事をしていた。もっと売り上げを伸ばすためにもっと生産を増やすべきだ。ある時の会議で西田がそんな主張を始めた。しかし、昔ながらの製法で混ざり物などなく作り上げる日本酒は、そう簡単に生産量を増やせるものではない。課長、それは無理ですよ。そうです。今以上に生産を増やすのは無理です。不純物が混ざりかねません。俺も、杜氏である大橋も、その意見には反対した。
俺たちは自分たちの酒を愛するからこそ、西田のやり方を通すわけにはいかなかった。生産量を増やすためには、蔵をもっと大きくしなければいけない。今はその時ではない。そして社長である東正彦さんが、そう西田をたしなめた。そんな東社長の一言もあり、西田の意見は却下されることに。昔ながらのやり方でやっていれば、いずれ潰れるというのに。西田は自分の意見が通らなかったせいか、東社長が退席した後に反対した俺や大西さんに嫌味を言い始める。その声は次第に大きくなり、やがて怒鳴り声になった。若者は日本酒から離れ始めている。このままじゃダメだってなんでわからないんだ？頭の固い連中ばかりだよ。ああ、西田課長、おっしゃっていることは正論ですが、現実を見てください。そう伝えると、西田は俺を睨みつけて出て行った。そんな彼に、大橋さんと顔を見合わせてため息を吐いた。女性の当時が珍しいから、もっと前面に押し出して広報すべきだ。西田は営業戦略会議でそんなことを言い始めた。今まで女だからと馬鹿にしていたのに、急にそんなことを言ったことに嫌なものを感じていた。女の作ったものだって付加価値をつければどんなものだって売れるんじゃないか？女性を下に見た物言いと遠回しにうちの日本酒を侮辱した言葉に俺はカッとなった。一体彼女の何を知っているというのだ。どれだけ努力し、どれだけ悩みながら酒造りに挑んでいるのか、俺は見てきたので、西田の言葉を許すことはできなかった。うちの当時は、そこら辺の酒蔵の当時には負けないほどの実力があります。知りもしないくせに適当なことを言うな。そして、気づいた時には、そう怒鳴りつけていた。よ、米田、落ち着け。そうですよ、米田さん。そんな俺を周りが慌てて止めてきた。西田も声を荒げた俺を驚いたように見てくる。上司にそんな態度を取りやがって。だが、すぐに悪態をついてきた。それからすぐ、とある悪趣味な噂が流れるようになった。俺が大橋さんをかばったから、二人は何かあるんじゃないか。要約するとそんな噂だ。平成も兼ねて誰が発端か聞いて回ると、どうやら犯人は西田らしい。意見にも反対するし、自分に怒鳴るしで俺のことを敵視しているようだ。ああ、大橋さん。あ、米田さん。いつも通りお酒頼むよ。はい。噂は否定し続けているが、俺たちは周りの目もあって、今までのように会話ができず、ギクシャクしてしまった。おい、米田。お前のじいさんが先代の当時というのは本当か？ええ、まあ。誰から聞いたかわからないが、西田が俺の祖父が以前の当時だと知った。俺の返答に、西田はにやりと嫌な笑みを浮かべる。あの大橋って女がお前をたらし込んで、じいさんに取り入って当時になったんじゃないか？そう言って笑う西田に頭が真っ白になった。尊敬する祖父と大橋さんを侮辱されて、俺は激高してしまったのだ。俺の祖父も大橋さんも当時として自分の責任を全うしている。二人は誇りを持ってやってるんだ。二人の苦労も知らずに適当なことを言ってるんじゃない。米田さん。俺は思わず西田につかみかかってしまった。すぐに周りが俺を引き剥がし、俺たちの間に割り込む。おい、こいつに暴力を振るわれたぞ。課長も落ち着いて。周りになだめられる俺に、西田がそんなことを訴えていた。だが俺は手を出していない。さすがにそこまでするつもりはなかったし、すぐに周りによって引き離されたのだ。こんな奴は会社にいらない。西田も激怒しているらしく、周りの声が届いていなかった。君は会社にいらない。土下座するか首かどっちか選べ。
そう言って俺に選択を迫ってくる西田。ちょうどいい機会だ。大切な二人をバカにされてまでこの人の下にいる必要なんてない。土下座するか退職金1円でクビか選べ。じゃあやめます。退職金1円でクビでお願いします。売り言葉に買い言葉で俺はそう宣言した。俺の言葉に西田はまたにやりと笑った。じゃあさっさと出て行け。土下座する気になるまで帰ってくるな。ええ、そうさせてもらいますよ。俺は荷物をまとめ、周りの心配そうな視線を無視してさっさと会社から立ち去った。そしてそのまま俺は会社を辞めたのだった。これからどうしようかな。それから1週間、俺は家で何もすることなくぼんやりと過ごしていた。あんな人のところに戻りたくはないが、他にやりたいこともない。愛しているうちの酒から離れるような仕事はしたくないし。暇そうだな、エイジ。あ、じいちゃん。暇なら手伝ってくれてもいいんだぞ。そんな俺に祖父が声をかけてきた。祖父は現在、米農家をしている。現役の頃は農作業ができない冬の期間に酒蔵で働いていた。見ろ、エイチ。俺の育てた米がこうやって酒になるんだぞ。当時、自分の育てた米が酒になることを喜んでいた。俺も純粋にすごいなぁと思っていた。しかし、年齢を重ねるにつれて、冬の寒さで体が次第にきつくなっていってしまった。そのため、引退を決意して大橋さんに後を継いでもらったのだ。今では俺の父と兄と3世代で米農家を営んでいる。ちなみに父も兄もそれぞれサラリーマンであるため兼業農家だ。俺は酒造りより米を作る方が好きだし、サラリーマンの仕事も楽しいからな。俺も仕事の合間に米を作るくらいがいいんだよな。それが父と兄の言い分だ。二人とも酒造りにはそこまで興味がなく、サラリーマンに向いているのもある。そんな二人を母と兄の奥さんが支えており、気が合う二人には嫁姑問題もなく、うちの家族は近所でも仲良し家族と言われている。正彦から聞いたぞ。なんでお前が会社をクビになったのかをな。祖父は東社長から俺が会社で何をしてクビになったのか聞いたらしい。祖父と社長は長い付き合いだから、年の離れた友人のような関係になっている。俺からお前の上司に俺たちがけなされたことで孫が怒って言い返したことや、栄一の意見は間違っていないってことを雅彦に話しておいた。じいちゃん、栄一、俺はお前に会社に戻ってほしいんだ。その言葉に思わず俺は祖父を見つめた。祖父は優しい目で俺の頭を撫でる。酒が飲めないとはいえ、俺の酒造りへの思いを継いでくれるのは栄一だと思っていたんだ。昔から何度も言ってた夢を覚えてるか？うん、覚えてる。俺は昔から何度も祖父に自分の夢を伝えていた。祖父はそれのことを言っているのだろう。俺が作った酒を世界に広めたいっていう夢は諦めちゃったのか？じいちゃん悲しいの。ちょっと真剣な雰囲気だったのに、その泣き真似で崩れちゃったじゃん。わざとらしい泣き真似をする祖父に俺は思わず笑ってしまった。祖父はちょっとお茶目な人だった。俺は夏は田んぼで働き、冬は酒蔵で働く祖父が自慢だった。当時として周りの人たちに頼りにされ、出来上がった酒を大人たちが美味しそうに飲んでいる姿が印象に残っている。冬の凛とした空気の中で真剣に作業をするじいちゃんの横顔はどんなヒーローよりもかっこよかった。
俺はそんな姿に少しでも近づきたいと思っていたのだ。思い出した。ありがとう、じいちゃん。おう。今の自分は、ただ切れ散らかして勝手に出て行っただだっこのようだと反省した。謝罪しても、それこそ土下座しても会社に戻ることを決心した。栄一、会社から電話が来てるわよ。そんな俺のもとに職場から連絡が来た。俺は誰とも連絡を取りたくなかったので、スマホの電源を切っている状態だ。家の電話にわざわざ連絡が来たのを母が教えてくれた。もしもし、米田です。俺だ、西田だ。電話の相手は西田だった。謝罪をしようかとも思ったが、切羽詰まった様子にひとまず話を聞くことにした。今すぐ会社に戻ってきてくれ。そう切り出す西田。何があったんですか？いいから早く戻ってこい。俺が尋ねれば、西田が大声で怒鳴り返してきた。その声は受話器から大きく響き、周りの人にも聞こえるほどだった。それに母と兄の奥さんが驚いたようにこちらを振り返っている。貸せ。あ、その時、祖父が俺の手から受話器を取り上げて、静かに、でもよく通る声で話し始めた。栄一の祖父です。以前はそちらの会社で杜氏をしておりました。孫がお世話になったようですな。まさか祖父が出るとは思っていなかったのだろう。受話器から漏れていた声が途端に聞こえなくなった。俺は心配から祖父を見た。祖父はいつものお茶目な様子とは全く違い、真剣な様子で話していた。そちらの社長とは今でも懇意にしておりまして、今回の顛末も聞いております。随分と舐めたことを言ってくださったようですな。栄一のしたことは許されないことかもしれないが、貴殿も謝罪の必要があると思うのですが。茶化していたが、祖父は祖父で怒っていたようだ。こんな電話ではなく、直接謝罪に来るべきでは？そうでなければ、孫も会社には戻らんでしょう。電話なので、西田が何を言っているのか俺にはわからない。だが、祖父の表情は厳しいままだった。そして、俺に受話器を渡してくる。あ、電話戻りました。米田栄一です。米田くん、失礼な態度をとってすまない。電話先の西田は、打って変わって静かに話し始めた。それと、先日は本当に申し訳なかった。本来ならばそちらに謝罪に伺うところだが、緊急事態が起こっていて、あなたの力が必要なんだ。戻ってきて力を貸してほしい。頼む。お願いします。電話越しでもわかる必死な様子。よほどの事情が起きているのだろう。わかりました。とりあえず、向かいます。そう答えて電話を切った。そして、まっすぐに見つめてくる祖父と心配そうな母と奥さんに笑みを見せる。どうなるのかわからないけど、とりあえず行ってくるよ。そう告げて、俺は一週間ぶりに会社に向かうことにした。どうするんだ？このままだと。わかってますよ。会社に到着すると、事務所は騒然としていた。その様子に俺は一瞬固まる。米田くん、あ、課長。俺の姿を認めたらしい西田が走って近づいてきた。そしてそのままスライディング土下座をするのではないかと思う勢いで頭を下げてくる。それに驚き声が裏返りそうになった。先ほどから中国語での問い合わせが来ていて誰も対応できないんだ。相手は君を出せとご立腹で、しかもかなり大口の取引先だと聞いて。その言葉に俺は状況を悟った。実は俺は日本語、中国語、英語の3カ国語を話せるトリリンガルなのだ。うちの酒を世界に広げるため身につけた能力だ。祖父や大橋さんの努力に負けないよう
俺なりに努力した結果である。そしてその語学力を駆使して外国にも日本酒を売り出していた。確かに俺でないと難しいでしょうね。俺だから相手にしてもらったんですから。最近では特に中国からの問い合わせが多い。中国では富裕層を中心に日本酒の人気が高まっているのだ。それにより需要が多い。俺はそれを見越して積極的に営業を行っていた。中国語を話せるの俺だけですから。英語が話せる者は他にもいるが、中国語を話せるのは俺だけだ。そのため中国との取引は俺が窓口となることが多かったのだ。そんな、知らなかった。君がそんな重要な人物だったとは。まあ俺の能力に関係なくあんな態度をとっていいと思わないけど。そんな中電話が鳴った。米田さん、中国の。はい、わかりました。俺はそれを受け中国語でやり取りした。もともと相手は俺と何度も会話を交わしていた人物だ。向こうも相手が俺に戻ったことに安心したようで落ち着いて話してくれた。電話を置いてみんなに振り返ると固唾を飲んで俺の様子を伺っていた。大丈夫です。契約は継続してくれるそうですよ。このままだと中国への販路がなくなるところでした。そう言い俺自身ほっと胸をなで下ろした。それは事務所の人間みんなそうだったらしい。よかった、米田さんのおかげだ。本当に助かった。そんな声があちこちから聞こえてきた。米田君、本当に申し訳なかった。君が来てくれなかったらうちの会社は大打撃を受けるところだった。本当にすまなかった。どうか許してくれ。申し訳なかった。西田課長、顔を上げてください。西田は何度も何度も俺に頭を下げて俺に謝罪してくる。俺はそんな西田に声をかけた。俺は課長に言われたこと、されたこと、すべてを許せるほど人間はできていません。そうだな。でも課長に対して苦手だと思って対話をしてこなかったのは俺自身です。腹を割って話せば分かり合えたかもしれません。これからのことも今までのことも思っていることを話し合いませんか。西田が俺の言葉にうなずき、みんなで話し合うことになった。それにより俺たちは会議室に移る。俺が大手の酒造メーカーから来てるのは知っているだろう。そこから小さな酒蔵に来たのはいいんだが、同じ酒の営業とはいえ随分と勝手が違うことに戸惑って正直イライラしてたんだ。それで周りに当たっていた。本当に悪いことをしたと思っている。西田はそう言って心から反省している様子だった。俺たちも今までのやり方に固執していました。だから西田課長の意見に反対し続けて変えようとしなかったです。俺たちも反省すべきこともある。そこは変えていかないといけない。これから小さな酒蔵が生き残っていくためにはブランド価値を高めていく必要がある。希少価値を高めていくような戦略も必要なんじゃないのか。それでも昔からここの酒に親しんでいる人を無下にはしたくありません。親しみやすさとの両立を図るためにはどうすればいいかなどを話し合った。今までにない様々な意見が飛び交い、お互いの考えを知れたことで有意義な会となった。失礼するよ。お邪魔します。社長。話し合いも終盤となった頃、東社長と大橋さんが酒とつまみを持って会議室にやってきた。俺も含めてみんなが二人を見た。勤務時間は終わった。これからはブレイクオート行こうじゃないか。そう言って社長が酒を配り始めた。簡易的な飲み会が始まり、みんな笑顔で受け取った。やっぱり美味しいな。この味に惚れ込んで転職を決めたんだ。収入が減ったけど
それ以上の価値はあった。西田が独り言のようにつぶやいた。俺はその言葉を聞いて思わず笑みを浮かべた。ちなみに俺は酒が弱く、車で来ていたので酒は飲まずにお茶を飲んだ。米田君、今回の退職は私の方でなかったことにした。ありがとうございます社長。ただし一週間休んだ罰としてみんなを家に送り届けるんだ。はい。そして俺は休んだ罰として社員を送り届ける羽目になった。ちなみに俺が戻ったことで切れかけていた中国との契約はすべて無事に継続、しっかりと会社の利益になった。大橋さん、君が女性だからと見下していた。本当に申し訳ありませんでした。いえ、西田課長は大橋さんにも謝罪した。しっかりと彼女にも頭を下げる西田。自分の先入観のせいで大橋さんにはひどいことを言ってしまいました。本当にすみませんでした。まあ、慣れていますから。大橋さんは少し困ったように答えていた。私は自分の性別なんて関係なく、お酒の味だけを見てほしいんです。そのためにはもっと頑張って美味しいお酒を作っていくしかないと思っています。だから、見ていてください。そう大橋さんは宣言した。そんな彼女を心からかっこいいと思った。それからというもの、社員は絆が強くなったと感じた。みんなが自社の酒に誇りを持って仕事をしている。営業するにあたっても自信を持っておすすめすることができた。その強みが会社を成長させていく。西田課長、ちょっと確認いいですか？ああ。西田とも無事に打ち解けた。お互い譲れないところは尊重し合い、お互いに高め合える存在となっていた。最近では中国語を教えるようにもなり、海外進出も順調にいっている。その証拠に品評会では最高金賞を受賞した。やったな米田君。はい、俺の夢に一歩近づきました。まだまだこれからだ。お互いに頑張ろう。ええ、ついていきますよ。うちの酒はますます注目されることになるのだった。これは世界中のみんなにうちの酒の良さを知ってもらうために邁進することに。大橋さん。あ、米田さん、金賞ですよ。さすが、じいちゃんから受け継いだ杜氏です。あれ以降、大橋さんとも以前のように話すことができた。あの頃以上に美味しい酒を作ってみせた彼女を本当にすごいと思っていた。米田さん、実は金賞を取れたらお話ししようと思っていたことがあるんです。お話ですか？はい、以前に噂があってギクシャクしてしまった時期がありましたよね。ええ、ありましたね。あの時は大橋さんに迷惑をかけてしまうと訂正して回っていたな。祖父もそうだが、彼女が馬鹿にされるのも本当に嫌だったな。あの時、私、米田さんとならそうなってもいいなって思ってたんです。え？それで米田さんを意識しちゃってギクシャクしちゃったんです。顔を真っ赤にして伝えてくれる大橋さんの言葉を理解し、俺も顔が赤くなった。米田さんが辞めたって聞いた時、何とか連絡したんですけど出てくれなくて。ああ、電源を切っていたからな。俺もじいちゃんもわざわざ家の電話を教えていなかったし、その間すごく心配でした。だからもうあんな思いしなくてもいいようにって。はい。米田さん、私と付き合ってくれませんか？本当に大橋さんはかっこいいな。そんな姿に俺は惚れていたんだ。俺でよければぜひ。ありがとうございます。そのプロポーズは俺からさせてほしい。ぜひ。それから1年後、俺は舞さんに
プロポーズすることに。みんなが祝福してくれる中、祖父はやっぱりなみたいな顔をしていた。じいちゃん、気づいてたの？わあ、お前らはお互いに鈍感で、結婚式が見れるかどうか心配だったくらいだ。どうやら祖父にはお見通しらしい。そういえば、祖父は兄が奥さんと付き合い始めたのをすぐに察知していた。そういうのに敏感なのかもしれない。源蔵さんの目はやっぱりごまかせてなかったか。それを舞さんに話すと楽しそうに笑っていた。何でも舞さんは祖父に何度か俺のことを聞いていたらしい。それもあって祖父は俺たちがお互いにどう思っているか察したようだ。そういえば前から思ってたんだけど、舞さんはどうしてうちの酒蔵に？まあ珍しいからね、女が酒蔵で働くのって。うん、まあ西田さんが営業課長になる前にいた課長さんいるでしょ。その言葉に前の課長を思い浮かべる。確かあの人の名字も大橋だった気がする。あの人私のおじさんなの。え、そうなの？うん、昔からおじさんがあの酒蔵のお酒が美味しいって褒めてたし、周りの人たちも美味しいって言ってたから興味があったの。それで調べてみたらその魅力に惹かれていったの。世間というのは結構狭いんだな。まさか退職した前の課長が舞さんの身内だとは思わなかった。実はね、周りもなかなか認めてもらえなかったけど、おじさんが認めるまでが一番長くて厳しかったんだ。へえ、あの温厚な人が？人に対してはね、お酒に対しては鬼だったよ。そう言って笑う舞さんにつられて俺も笑ってしまった。なんだか新しい一面を見た気分だった。米田君、ちょっといいか？はい。実は頼みたいことがあって。ある日西田に頼まれ事をされて、その内容に正直驚いた。彼の頼みは今度米農家を手伝いたいというものだった。急にどうしたんですか？君のおかげで見聞が深まった。その上でどんな米があんな酒を作るのか知りたくなったし、自分もそこに関わってみたくなったんだ。西田はもともと真面目な人だったんだろう。あの時は思い通りにいかない日々にイライラしていたが、余裕ができた今はその勤勉さの方が目立つようになっていた。そうですね、秋に稲刈りがあるんです。ん？稲刈りは俺も手伝うんですけど、その時に西田課長も来ますか？ああ、ぜひ。きっと西田は想像以上に疲れるんだろうな。その後にうちの酒を飲むのは本当に至福だ。今から西田の反応が楽しみだ。それからしばらくして落ち着いた頃、俺は祖父と酒を飲んでいた。やっぱりうちの酒はうまいな。そうだね。実は俺ほどではないが、祖父も酒は強くない。父も弱いからうちはそういう家系なのかもしれない。兄は母に似たのか普通に強い。俺や父、祖父が寝てる横で母と兄が朝まで飲んでいることが多い。兄の奥さんがほどほどに飲む感じで、舞さんもそんな感じだから気が合うかもしれない。ふう、これだけでも酔ってきた。お前は本当に弱いな。笑い合いながら二人で一合を分け合って飲む。まあ酒が弱いとその分いい酒を味わって飲もうと思えるからな。それは祖父の口癖だった。そして俺もそれに同意している。俺たちは自分たちの自慢の酒をゆっくりと味わう。源蔵さん、栄一さん、私も混ぜてくれませんか？あ、舞さん。おお、大橋、よし、お前も飲め。そこに舞さんも混ざる。舞さんもお酒を美味しそうに飲んだ。二人が守ってきたお酒、本当に美味しいよ。ありがとう。それと、そのお酒を
世界に広めてくれてありがとうね。二人の存在があってこそだから、もっとたくさんの人に知ってもらえるように頑張るよ。このお酒をたくさんの人に味わってもらいたい。そのために俺はこれからも励んでいくことを決意した。いかがでしたか？チャンネル登録をしていただくことで、今後の動画の制作の励みになります。また次の動画でお会いしましょう。ふん、お前ごときがこんな大きな商談、不釣り合いだろ。俺に任せとけよ。初めての大きなチャンスを横取りされ唖然とする俺。なんなんだ、明らかに準備不足じゃないか。よくこれでうちと商談なんてしようと思えたな。この商談のために俺は寝る間も惜しんで準備をしてきたのに、全てが無に返された俺は唇を噛んで父の形見の時計を撫でる。君、その時計は。俺がつけている父の形見を見て目を丸くする社長。これが俺の転機になった。俺の名前は立花司、いわゆる不死家庭の育ちで、物心ついた頃には母はすでに他界していた。だが父は母がいない分、俺に愛情を注いで育ててくれたので、寂しいと思ったことはなかったし、不満もなかった。母の姿は写真でしか見たことがなかったが、本当に優しく愛情深い人だったと父はいつも言っていた。俺の母は2歳の頃に病気で亡くなってしまったのだそうだ。写真に写る母は色白のとても美しい人で、母の話をする父はいつもどこか寂しげで愛おしそうだった。父は本当に何でもできる人で、運動会や授業参観など学校行事は欠かさずに顔を出してくれたし、毎日シンプルながらも美味しい食事も手作りしてくれていた。口数は少ないが、いつも俺のことを見守ってくれて、俺のやりたいことを尊重してくれる優しい父だった。父さん、俺これがやってみたくて。そういえば一つ返事でいろんな習い事もさせてもらえた。水泳に少年野球、ピアノに習字に英語、本当に何でもやらせてくれた。今考えるととても恵まれていたのだと思う。特別裕福なわけではないが、貧乏なわけでもなく、贅沢ではないが、不自由もない生活をさせてくれていた父。俺が学校にいる間は会社に行っているようだったが、俺になるべく寂しい思いをさせないようにと、基本的には家で仕事をしていた。リビングで仕事をする父さんの横で宿題をしていると、俺はなんだか大人な気分になれた。仕事をする父の真似をしているに過ぎなかったが、父とお揃いの気持ちで背筋がピンと伸びる。そんな俺を父はニコニコと見ながら仕事をする。夕食後のこの時間が俺は好きだった。司、絶対に礼だけは忘れるなよ。それが父の口癖だった。礼儀はいつかお前を絶対に助けてくれるからな。どんな相手にも絶対に礼は尽くせ。どんな時も口酸っぱく言われていて、実際父はどんな相手にも物腰柔らかく丁寧な対応をしていた。父の周りは常に笑顔があふれていて、みんなが父を助けようとしてくれていたし、俺もたくさん周りの人に助けられた。父は男気にあふれた俺が知る中で一番かっこいい大人だったし、その背中に憧れた。何でも父の真似をしようとする俺を見て、父は照れくさそうに、俺はそんなに大層な人間ではないが、息子に憧れてもらえるのは父親冥利に尽きるな、と俺の頭をくしゃりと撫でる。こんな俺を立派な父親にしてくれてありがとう。天国の母さんもきっと羨ましそうに俺たちを見ているよ。そんな父に一度だけ殴られたことがあった。小学校の時に不死家庭であることをバカにしてきた同級生が、あろうことか父のことまでバカにしてきたのだった。俺はついカッとなってその同級生に仕返しをしてしまった。そのことを先生から聞いた父は俺の方を強くぶった。その目には涙がにじんでいた。父に殴られたのも、父の目に涙を見たのも、それが最初で最後だった。父に殴られた俺の姿を見て先生は慌てて、司君は大好きなお父様のことを言われてついカッとなってしまったようで、相手の親御さんともすでに話はついていますので、と俺をかばってくれたが、そうか、
俺のことをかばってくれたのか。でもな、つかさ、絶対にこんなことはもう二度とするな。わかったな、と釘を刺され、先生と相手の親に深々と頭を下げて、黙って俺の手を引いた。今でも覚えている。その日の帰り道、痛いくらいに強く俺の手を握って、黙って歩いていた父さんは、ぽつりと、つかさ、ごめんな。母さんがいないことで不便なことも多かったんだな、とつぶやいた。いつも大きな父の背中が、その日だけは少し小さく見えて、俺はその日以降、どんな理不尽にもやり返すのはやめようと心に誓った。どんな理不尽も父の教えの通り、礼儀を尽くして丁寧に相手に接していると、やがて大抵の理不尽なことはなくなった。むしろ礼儀を尽くすことで、先輩や教師からの評判はよく、いろんなことが有利に運び、父の周りに笑顔が多く、みんなが俺たちを助けてくれたのはこういうことなのか、と次第に分かり始めていた。司は努力家で、いつも一生懸命だから応援したくなるな、と先輩や先生に可愛がられたおかげで快適な中学生活を送ることができていた。高校生に上がるという春休み、突然父は帰らぬ人となった。帰り道の交通事故だった。いつも通りに見送ったはずなのに、変わり果てた姿で帰宅した父に、俺はどうしていいのかわからなかった。突然世界に自分一人取り残されたような、そんな感覚。目の前が真っ暗だった。俺の手元に残ったのは、父が大切にいつも身につけていた腕時計。つかさ、これは俺の戦友がくれた世界でたった一つの時計だ。いつもニコニコとその時計を眺めて、俺が一人前になったらくれると約束していたものだった。父さん、この時計は俺が一人前になったら大事につけるね。いつもはその時計を仏壇に置いて、毎日丁寧に拭いてから学校に行くのがお決まりだった。高校3年間はなんとかバイトをしてやりくりしていた。バイト先の人もみんないい人で、周囲に助けられながら日々を必死に生きる俺は、悲しみを打ち消すようにバイトに没頭した。勉強やバイトをしていれば悲しいことも忘れられる、そう思い込んで、できるだけ休みの日はないようにした。つかさちゃん、あまり無理をしないでね。幼い頃から知っている隣の家のおばちゃんが心配そうに、時々差し入れと手作りの惣菜を持ってきてくれる。おばちゃん、ありがとう、大丈夫だよ、バイトも勉強も楽しいし。そう、と心配そうに俺を見つめるおばちゃん。きっとおばちゃんの目には俺が痛々しく見えていたのだろう。あの頃の俺は大丈夫と強がりつつも、本当は父を亡くした悲しみをいつまでも引きずっていた。友達と遊んだり部活に落ち込む同級生が羨ましくないと言えば嘘になる。でも俺は生きることに必死だったし、父さんに胸を張れるようになるまでは弱音を吐かないとあの時計に誓って、勉強もバイトも頑張った。大学に行くのはどう考えても無理だと悟っていたからこそ、ここでできるだけ勉強しておきたいと思った。高卒だった父さんは生前、大学に行かなかったことを少し後悔するようなことを時々言っていた。つかさ、お前勉強は好きか？好きでも嫌いでもない。でも新しいこと知るのは楽しい。そう答える幼い俺にニコニコとうなずいた父はこう続けた。大人になると勉強はしたくてもできなくなる。俺は少しだけ学生の頃に勉強をもう少しちゃんとすればよかったと後悔する時があるんだ。まだ小学生だった俺には少し難しい話だったが、いざ父を亡くし大学に行くのは難しい。高校生の今が最後の勉強できる機会なのかもしれないなと思うと、勉強にも身が入る。立花、お前は卒業後は就職か？高校の先生も俺の事情を汲んで早いうちから就職の相談に乗ってくれていた。お前ほど真面目に授業に取り組んで学力もあるやつならどこの大学でもやっていけるのに、惜しいな。そう言いつつも、いくつも求人票を探しては一緒に就職先について考えてくれた。本当にありがたい。俺は周りからの善意をかみしめて日々を大事に生きていた。
そうしているうちにだんだんと父を失った悲しみよりも父に恥じない生き方をしようと前向きになれた。父の両親の仏壇にかける言葉が日に日に前を向いていく。周囲の助けもあって、高卒には条件の良すぎるような会社に就職がかなった。ここまで手助けしてくれた人たちの顔に泥を塗らないようにしっかりやらなくては。父さん、時計借りてくね。入社式の日、仏壇から形見の時計を手に取り身につけた。それから俺は父の時計をお守り代わりに毎日必死に働いた。おい、そこの高卒、これやっといて。乱雑にデスクに投げられる書類を丁寧に束ねて確認する。職場環境は悪くなかった。この上司を除いてはみんな丁寧に指導をしてくれ、高卒の俺でもひいきせず一人前として扱ってくれた。最初はもちろん苦労することが多かったが、高卒の俺を見下さず一人前として仕事を与えてくれることが本当にありがたかった。ただ一人、高木という上司は俺を決して一人前とは認めず、雑用ばかりをやらせてくる。これも最初のうちだ。今は耐えよう。きっといつか認めてくれる。そう信じて俺は高木にも従った。実際高木は営業成績もいつもトップで、フロントからの信頼も厚い。こんな人でも仕事はできる、学べることがあるかもしれないとめげずに食らいついた。なあ高卒、なんでお前がこの会社にいんの？毎日高木からは日課のように罵声を浴びせられる。確かにこの会社はほとんど大卒の社員ばかりで、高卒は指で数えられるくらいしか働いていない。そしてこの高木のいびりに耐えられず、次々辞めていってしまうのだ。ジムのおばちゃんが時々ひそひそと話しているのが聞こえる。ねえ聞いた？また一人高卒の子が辞めちゃったわね。ああ高木さんでしょ？あの人自分が高学歴だからみんなを見下してるのよ。この前辞めた子も一応大卒だけど、あんまりいい大学の子じゃないからってすごい言われてたわね。一流以外はここにはいらない。高木はいつもそう言い、上司にはこびるが、隠したと思った人にはひどいものだった。立花君、あんなの耐えられてすごいね。私はもう無理。そう言ってこの前も大卒の同期の女の子が辞めていった。半年足らずで同期はみんな辞めていって、俺だけが残った。はっ、しぶといやつ、根性だけはあるんだな。高木は鼻で笑い、その後も何かと雑用を押し付けられ嫌味を言われたが、それに耐えてこなしていくうちに他の人からの評価はどんどん上がっていった。立花君、この仕事やってみるか？今の君になら任せられると思う。立花、この商談ついてくるか？きっといい経験になるぞ。こうして徐々に大きな仕事も任せてもらえるようになったし、大きな商談にも同行させてもらい、この目で直接勉強させてもらえることも増えた。しかしなぜかいつも途中で担当を外されてしまう。最初は俺が至らないばかりに担当を外されているのだと思い、真剣に悩み何がいけなかったのかを反省していたが、俺の後任の担当者が高木だったことに次第に違和感を感じるようになっていた。まさかね。嫌な考えが頭をよぎったが、確証はない。ただの偶然かもしれない。本当に俺が至らず優秀な高木が尻拭いをしてくれている可能性もあるのだ。頭を振り嫌な考えを吹き飛ばす。確かに高木は嫌なやつだ。だからといって自分の至らなさを人のせいにしていては成長できない。俺は前向きに自己研鑽を重ねた。いつか必ず商談の最後まで一人で担当するんだと自分を奮い立たせる。立花君、これは社運をかけた大きな商談なんだが、君に託してもいいかね？この会社に就職して5年が経とうとしていたある日、社長直々に大きな商談を任せてもらえた。はい、精一杯頑張ります。きっとこれは俺の転機だ。
俺は寝る間も惜しんで入念な準備をし、商談に臨んだ。綿密に担当者と連絡を取り、資料も誰が見ても分かりやすく取りこぼしのないようにと作った。すごいな立花、教えた以上にできてるじゃん。商談当日までたくさんの人に教わり、相談したりしながら準備を進めて、いざ商談当日。お前ごときがこんなでかい商談？荷が重いだろ、変われよ。そう言って高木は俺の作った資料を取り上げると、社長、彼では不安が残りますので私も同行しますと社長に報告し、商談の高木の同席が決まった。俺はなんだか嫌な予感がした。かつて頭をよぎった嫌な想像は目の前で現実になろうとしている。商談当日、高木と一緒にタクシーで向かった。これから二人で大きな商談に行こうというのに終始無言だった。おい高卒、俺がやるからお前は黙って見とけよ。そう一言だけ言って高木は会議室に入っていった。中には取引先の社長が待機している。そして商談の席で高木はどんどん話を進めていく。しかし資料と違うことを話し出したり、話が右往左往したりと話がまとまることはなかった。俺の意図していない方向に話が膨らみ、俺は一言も話すことができなかった。だんだんと顔が暗くなっていく取引先の人たちを見て、俺は唇を噛んだ。ここまでの俺の努力が全て無駄になったような気がして、やるせない気持ちになった。高木は話がまとまらない焦りから話が本筋からずれていく。深いため息に退屈そうにトントンと机を叩く音。そんな中で饒舌に話す高木はまるで道化師だった。君、一体何なんだ？この商談は時間の無駄だったようだね。ついに取引先の社長藤田さんがイライラした様子で口を開いた。もう申し訳ありません。社長の一言にしんと静まり返る中、俺はとっさに深々と頭を下げた。せっかく資料は分かりやすく丁寧にまとめられていると思ったのに残念だよ。はあと深いため息をついてちらりと俺に視線をやる。社長は俺の時計を見て、ん？と声を上げた。君、立花君と言ったか？その時計はどこで？俺の時計を震える手で指差し尋ねる。はい、立花司と申します。この時計は父の形見でして。もしかして君の父親というのは隆さんかね？はい、私の父は隆ですが、もしかしてお知り合いでしたか？そうかと少し考えた後、改めてまじまじと俺の顔を見つめる社長。うん、司くん、君があの隆さんの息子さんか。間違っていたら申し訳ないのだが、この資料は司くんが作ってくれたのかね？はい。だったらもう一度君の口からこのプレゼンをしてみてくれないか？俺は少しの疑問を抱えながらもぼんやりと、父の時計は戦友からもらった世界に一つだけの宝物だったという話を思い出していた。俺はかなり動揺した。でももう一度チャンスがもらえたんだ。隣にいる高木は顔面蒼白で座っていた。俺は大きく深呼吸をして練習通りのプレゼンをする。うん、うまくできたと思う。真剣に話を聞いてくれる先方に俺は真摯に向き合った。質疑応答も無駄なく十分にこなせたはず。達成感に満ち溢れ、プレゼンを終わると高木は小さく舌打ちをして不機嫌そうにこちらを見ていた。藤田社長は拍手をしながら俺のところまで歩み寄り、握手を求めた。うん、しっかり内容をまとめてくれていたね。ありがとうございます。俺は藤田社長と握手を交わし、無事に契約にこぎつけた。君は仕事ぶりも高志さんに似ているようだ。それから藤田社長は少しだけ父の話をしてくれた。今では信じられない話だが、僕の会社もかつては経営難にあえいでいたことがあったんだ。そんな会社の危機を救ったのが君の父、高志さんだったんだよ。彼はまさに右腕だった。どんな時にも縦横無尽に駆け回り、
会社に尽くしてくれていたんだ。彼が独立した後も良き経営者仲間として関係は続いていたんだ。そして経営者仲間として世界に一つだけの時計を発注して作ってもらっていたんだよ。父は生前にこの時計を戦友からもらった世界にたった一つの宝物として大切にしていました。そうか、たかしさんはそんなことを。藤田社長は目頭を押さえ、本当に惜しい人を亡くしたよと悲しそうに笑った。少しの沈黙が俺たちを包む。また後日ゆっくり食事でもしようと約束をして、その日は藤田社長の会社を後にした。商談を終え会社に戻ると、高木はすでに社長に報告していた。私が同行していてよかったです。無事に私が契約を取りました。彼にはまだ荷が重いようですから、このまま私がこの案件を巻き取ります。耳を疑った。社長も、それなら高木君に任せよう、本当によくやったなと言っている。あの時感じた違和感は気のせいではなかった。疑念が確信に変わった時、高木はニヤニヤとしていた。お前になんか手柄をくれてやるわけないだろう。すれ違いざまぼそりと耳元でささやく高木。そうか、立花君にはまだ早かったか。社長は残念そうな顔をしている。俺は呆然と立ち尽くすしかなかった。報告を終え先輩が駆け寄る。おい、どういうことだ。なんであの案件高木の手柄に。俺は力なく笑うしかなかった。やっぱりあいつ。先輩は悔しそうにつぶやくとどこかへ行ってしまった。どうやら被害者は俺だけではなかったようだ。その後も毎日高木は商談に出かけ、営業成績を伸ばしていく。俺にはもうそのからくりが分かっていた。高木さん、どうしてそこまで。俺は高木に問いかけた。は？高卒のお前には荷が重いだろうと、俺がケツ拭いてやってんのに何様のつもり。今までの途中で高木さんに担当が変わったのもそういうことですか。高木は悪びれる様子もなく鼻で笑う。高卒の無能に何ができんの。お前は雑用だけやってろよ。手をひらひらと振り、そのままどこかへ行ってしまった。悔しくて壁に拳を打つ。どうして今まで気づかなかったんだ。いや、気づいていたのに俺は見ないふりをしていただけだった。それ以降大きな商談は俺には回ってこなかった。ただ淡々と雑用をこなす日々に俺はへきへきし始めている。おい立花、お前応接室に呼ばれてるぞ。お客さんが来てるらしいから早く行った方がいいぞ。ある日先輩に告げられ応接室に急いだ。ノックをして応接室に入ると、そこには社長と藤田社長、そして青い顔をした高木がいた。大変お待たせいたしまして申し訳ありません。藤田社長、ご無沙汰しております。少し怒ったような顔をしていた藤田社長は俺の顔を見て少し表情を緩めた。司君、ご無沙汰しているね。体調を崩していると聞いたが、その後どうかね。俺が体調を崩している？いえ、私は見ての通り変わりありません。うん、と頷くと藤田社長はちらりと高木に目をやる。いやね、私は司くんのプレゼンに共感して司くんと契約したと思ったんだが、司くんはその後うちに顔を出さず、この高木というものだけがうちに来るんだ。高木は震えていた。それで彼に聞いたら、司くんはしばらく体調を崩していて彼に担当が変わったと聞いてね。青を通り越して真っ白な顔色の高木に眉を潜め、どういうことだと詰め寄る社長。しどろもどろになりながら弁明をする高木をよそに、藤田社長は続ける。もしも今後も彼が担当ならば、私は彼が信用できないので今回の契約はなかったことにできるかね。社長は平謝りし、秘書にこれまでの高木の案件をすべて洗い直すように指示を出す。藤田社長がお許しくださるのであれば、再度私が担当として契約を続けていただくことは可能でしょうか。俺は胸を張って藤田社長に申してる。藤田社長は満足げにうなずくと、
私は厳しいぞ。君の仕事ぶりに期待している、と言い残して帰っていった。後日社内調査の結果、高木の手柄の横取りは全て明るみになった。案の定、他の若い社員たちも高木に手柄を横取りされており、ひどいものだと、一度も打ち合わせなどには顔を出していないのに書類を改ざんして名前だけ高木に変わっているものもあった。くそ、なんであの老いぼれ余計なことを。お前もいい気になるなよ。所詮あの案件はコネで取れたようなもんだ。顔を真っ赤にして恨み事を言う高木は離島の子会社に左遷された。そこは小さな島なので、左遷された理由もすでに広まっており、かつての面影などないくらいに肩身の狭い思いをしているらしい。さすがだよ司君、やはり君が担当でよかった。藤田社長とは何度も打ち合わせと会食をし、全幅の信頼を寄せてもらえるようになった。おかげでお互いに業績を伸ばすこととなり、新たな商談を藤田社長に紹介してもらえるまでになった。いつもありがとうございます。こちらこそ。この前紹介していただいた件なのですが、今では第二の父のような存在で、時々食事をしながら相談に乗ってもらっている。あの一件の後、社長は高木を信頼していたばかりに他の社員をないがしろにしてしまった。なんて情けない、本当に申し訳なかった、と謝罪があり、全社員の評価が見直されたことで、これまで以上に働きやすくなった。それと同時に、高木ほどひどくはないものの、後輩の手柄で甘い汁を吸っていた中堅以上の社員は窓際に追いやられ、やがて辞めていった。頑張ったら頑張っただけの評価をしてもらえるようになったことで、社内は活気づき、適度な競争が生まれることで、より業績を伸ばしていった。それから俺はトントン拍子に出世することができた。やはりやっただけの評価が返ってくるのは嬉しいし、より結果を残すために取引先とより密に打ち合わせをすることで、難情にもなった結果となって返ってくる。そうすると今度はまた取引先から新たな仕事が舞い込んでくるという好循環。最近は後輩や部下にもどんどん仕事が触れるようになった。立花君が担当を外れてしまうのは残念だけれど、後任の彼もすごくいい人でよかったよ。最近はこう言ってもらえることも増え、人材育成にも楽しさを見出している。だが相変わらず藤田社長の会社だけは俺が担当していた。君も忙しいだろうにありがとう。いえ、俺にとって藤田社長は恩人であり原点ですので、後輩のためにも本当は譲るべきなんでしょうけどね。はは、と社長と笑い合う。この社長との商談がきっかけで父のことをより知れたし、あの商談がきっかけで評価が見直されたのだ。藤田社長には足を向けて眠れない。ところで司君、君ほどの実力があれば独立もできるだろう。君は独立は考えていないのか？ある日、藤田社長に問いかけられる。父は早々に独立をしたというから、俺もそうなのだと思っていたらしい。考えていないわけではないですが、もう少しだけ今の会社に貢献したい気持ちもあった。新さんを舐めるようなことも多々あったが、高卒の俺をここまで育ててくれたのは事実だ。せめて今育てている部下たちが独り立ちできるくらいまでは待とうかと思っています。藤田社長はにっこりと笑う。そういうところまで君は高橋さんに似ているんだね。藤田社長は俺に父の影を重ねて懐かしんでいるようだった。一つだけ俺は気になることがあって藤田社長に問いかけた。藤田社長、僕はあなたが認めた父さんのような男になれていますか？いかがでしたか？チャンネル登録をしていただくことで、今後の動画の制作の励みになります。また次の動画でお会いしましょう。お前なんか来ても意味ないが、まあ、俺の交渉術を見て学ぶんだな。今日も相変わらず嫌味なことを言われる。先輩の商談に同行中、散々今回の相手は難しい。大変だ。これは俺じゃないとできないと自慢げに言う。そうしているうちに取引先の会社に着いた。応接室へと入るとすでに相手は座っており、
俺とハムさんを待っている様子だった。ブロンド髪のロングを結んだ美女が俺の顔を見た瞬間、あなた、今回の授業あなたも関わるの？そう俺に問いかけてきた。俺はゆっくり首を横に振って、俺の名前はルカワ響き。客観視しても自分は変わり者だと思うほど変人だ。悪い意味ではない。しかし俺はそのことに気がつかず周りを見下してしまっていた。俺は物心がついた頃から好奇心旺盛だった。水はどこから来ているのか、人はなぜ泣くのか、人の誕生とは何なのか、子供が興味を持つにしては変わったものばかりに興味を持っていた。無論初めは普通の子供のようにおもちゃに興味を示していた。しかし俺はその原理、はたまたこの世界の原理までも知りたくなっていった。初めは何でもかんでも質問する俺に両親は困っていた。それでもできるだけ俺の希望を叶えてあげようと母親が図書館に頻繁に連れて行ってくれた。俺は少しずつ知識が増えていく快感に子供ながらに興奮を覚えた。しかしそれとは反対に、知識を得ていく中で知識を身につければ身につけるほど他者に対して嫌悪感が増していった。どうして興味を持たないんだろうか、どうしてこんなことも知らないのだろうかと、自分と比べてあまりにも知識量、知識欲がない同い年の子供を見て侮蔑の視線を向けてしまっていた。当然ながらこんな性格の俺にはみんなが寄りつかなかった。だから友達なんてできることはなかった。最初は親切心から声をかけてくれていた子に対しても、え、こんなことも知らないの？とトゲのある言葉しか発さなかった。幼い子供がそんな言葉に耐えられるわけもなく、俺の周りから去っていってしまった。周りと馴染めないことを心配した保育園の先生にも話しかけられたが、保育園の先生に質問を投げかけても困った反応をする。それどころか話をはぐらかし、外でみんなと遊ぼうだとか言ってくる。俺はそんな先生のことも嫌ってしまっていた。やがて保護者たちにも俺の話は広まり、なんて言うのかしら、周りが見えない子って言うのかしらね、うちの子供が優しく声をかけてもひどい言葉を投げちゃって、親の教育はどうなっているのかしら、そんな風に陰で言われていたらしい。そんな風にママ友界隈からも干されてしまった母親だったが、それに対してはあまり気にしていなかったようで、それよりも俺に友達ができないということを思い悩んでいた。響きがみんなの先生になればいいんじゃない？みんなに話を聞いてもらえたら嬉しくならないかな？そんな風にアイデアを出してはくれたが、もうその頃には俺は同級生を見下す一方で話す気にもなれなかった。小学校や中学校の三者面談でも母親は俺のことを心配して担任の先生に相談していたが、確かに友人はいないけれど今のところ意地悪されることもなく学校生活は問題なく遅れているということ、当の本人である俺がむしろ同級生と関わることを拒絶していることを知った母親は、あなたの好きなようにしなさいというようになっていった。この頃も俺は友達がいない上、話が合う人が全くいなかった。周囲のクラスメイトはゲームの話やテレビ番組のことばかりで、何が楽しいのか理解できない。そんな俺は話し相手ができるのは賢い人だけだと思い、学校の先生たちに話しかけてみることにした。しかし先生たちとも話がかみ合わず、自分の聞きたいことを尋ねてもはぐらかされるだけだった。先生たちの困っている様子を見て、きっと本人も分かっていないけど生徒に悟られたくないからごまかしているんだろうなと感じていたが、口には出さなかった。そんな風にあまり人と関わることなく過ごし、気がつけば高校3年生となっていた。いろいろなことに興味があった俺は、将来の夢というのはあるといえばあるが、ないといえばない。興味がありすぎて将来何をしたいか決めることができなかった。でもそんな俺にも実は夢はあった。それは俺とまともに話ができる人を見つけることだった。俺は別に好きで孤独でいたわけではない。自分の話のレベルに合う人がいなかっただけだ。本当なら自分が身につけた知識や研究していることを同志と語り合いたい。
そんな思いをずっと秘めていた。そして大学をどうするか決めなければいけないとき、俺はこういった理由でどうすればいいかわからなくて葛藤しているということを両親に告げた。すると両親は顔を見合わせて、そこまで言うならいっそのこと海外に行ってみるのはどうだ？実際に海外の文化に触れることもまたお前の楽しみじゃないか？そうね、日本とはまた考え方が違う人も多いし、良い大学に行ければ響と気の合う友人もいるかもしれないわよ。両親が提案してくれた内容に俺は不意をつかれた。どうして思いつかなかったんだろうか。日本という世界だけじゃなく、俺はもっと広い世界を見てみたい。俺、海外の大学に行くよ。俺は希望を見つけ、明るい笑顔でそう両親に告げる。両親も安心したように俺を見て、そうか、それじゃあ寂しくなるけど応援しなきゃな、と俺を応援してくれた。今思うと、変わり者だった俺のことをよく見てくれて、俺のためにいろいろ考えてくれた両親には感謝してもしきれない。この判断が俺の将来に大きく影響したのだった。そして俺はせっかく海外に行くのならばと、難関とされているハーバード大学を受験することにした。決めるのが遅かったこともあり、進路指導の先生には無茶だと言われたが、両親は響が決めたことだものやり遂げてみせるわよね、と見守ってくれた。そして俺はその期待に応えるように、そして自分の夢のために無事にハーバード大学に合格したのであった。それじゃあ行ってくるね。ええ、できれば長期休みの時は帰ってきてほしいけど。響のことだから、研究が楽しすぎて没頭して帰るのも忘れそうだな。そうね、響、せめて連絡はちゃんとしてね。時差があるけれど、たまにはビデオ通話もしましょうね。それから何か困ったことがあれば相談してね。お母さんとお父さんはずっとあなたの味方だからね。俺がアメリカへと旅立つ日、空港に見送りに来てくれた両親は相変わらず俺のことを心配してくれた。両親からの愛情のおかげで取り返しのつかないほどねじれることはなかった。本当に感謝している。その感謝を胸に俺はアメリカへと旅立った。ハーバードでの生活はとても充実したものだった。自分の学びたいことや知りたいことに心ゆくまで取り組むことができる。周りの人も俺の話を理解してくれる。それどころか俺の知らないことをさも当たり前のように話してくれる。その姿は決して嫌味な姿ではなく、ただ純粋な研究仲間としての知識の共有であり、その時間がとにかく楽しいと思った俺は、この世界にはまだまだ知らないことがたくさんある、すごいなと感心するほどであった。そうして同級生とは本当の仲間のように打ち解けていった。日本では味わえなかった楽しさ、俺はハーバードに来て本当に良かったと思う。そして運命的な出会いも果たした。それは広川優子教授だ。彼女は日本人でありながらハーバードでも随一の頭脳を持っている教授であった。彼女の知識量は膨大で、彼女の講義では決められたカリキュラム以外にも雑学を披露してくれて尊敬に値する存在だった。しかし彼女は厳しく、講義の内容、テストの難易度もかなりの高難易度のことから、学生からはまるで魔女のようだと言われていた。だけど俺は断るごとに自ら広川教授のもとへ行き、研究の手伝いなどをしていた。彼女からは本当にいろいろな新しい知識を教えてもらうことができて、その時間が俺にとって大切なものになっていった。彼女も初めは、同じ日本人だからって甘やかさないわよ、とトゲのある態度だったが、最近は、ほんと響きって変わっているわよね。魔女って言われる私のとこにこんなに尻尾振ってついてくるんだからさ、と受け入れてもらえるようになった。そんなある日、いつも通り授業終わりに広川教授の研究室へと向かい、研究の手伝いをしていると、響、今は私の研究手伝ってるけど、卒業後はどうするかとか決めているの？そう突然聞かれた。急にそんなこと聞かれても、と戸惑いつつも、まだ全然決めてません。もし広川教授がお望みなら、弟子として研究者になってもいいかなとは思いますよ。
と冗談めかしに答えた。すると広川教授は肩をすくめながら、響のことだからそんなことと思ったんだよね。あ、ちなみに私は助手はいらないから。でもさ、特に考えてないならちょっと私の旦那の授業に関わってみない？日本でいうインターンね。相性が合えばこのままアメリカで仕事をするのも悪くないとは思うし、と提案してきた。俺はどうしようかと戸惑っていると、響、あなたは確かに優秀だけど、そのまま社会に出たら多分レールから外れちゃうと思うわけよ。自分のレベルに合わないやつは人と思ってないでしょ、と俺の奥底にある気持ちを見抜いていた。俺は驚いてポカンとした顔をしていると、広川教授は笑いながら、図星ね、わかるわよ。私も昔はそうだったから。でも私は今の旦那と出会った。そして自分の探求心も忘れず、こうして大学の教授もやらせてもらってる。とても幸せよ。まずはあなたもいろいろ経験してみるといいわ。そう言われて、俺は広川教授の旦那さんが行うという授業にインターン生として参加させてもらうことになった。正直会社で働くなんて簡単なことだと思っていた。しかし現実はそう甘くなく、これが大変だった。頭脳は社内でトップクラスである自信はあり、実際そうだった。しかし連携が噛み合わない。社員とのコミュニケーションを取るのが難しく、四苦八苦する毎日。学生の頃に経験した相手を見下し話さないというわけではなく、ただうまく伝えることができないのだ。相手に気を使われる一方で、俺は自分がこんなに不出来な人間なのかと心苦しくなる。このままでは迷惑をかける一方だと思った俺は、やっぱりインターンは中止にしてもらおうと思い、広川教授の元を訪れた。俺がこれまでのことを広川教授に話すと、意外な反応が返ってきた。頭がいいだけで心まではまだまだ幼き子供ってとこね。大いに結構。その話を聞けて安心したよ。自分で気づいた。それだけであんたは偉い。大丈夫、迷惑なんてかけれる時にかけて、ちゃんと旦那にも伝えてあるからさ。あなたはあなたのために成長してらっしゃい。私も協力するからさ。広川教授は笑いながらそう言ってくれた。それから何か人間関係で困ることがあれば、広川教授のもとへと行き、つきっきりで指導してもらった。その甲斐あって、やがて会社でのコミュニケーションに困ることはなくなった。そうしてハーバード大学を卒業後、俺は日本に戻ることにした。しかし広川教授から、これからも旦那さんのもとで働いてくれないかと打診があった。もうすぐ事業が波に乗るところで、せっかくだから成功する瞬間をその目で見てほしい。達成感を仲間と共に味わってほしい。その後は自由にして構わないからとのことだった。途中で日本に戻ることになり、新卒の枠ではなくなってしまうけど、日本に帰ると決めたのならば、より今のうちにアメリカで体験しておいてほしいなと思って。事業の半ばで別れることを少し残念に思っていた俺は、大丈夫です。ぜひお願いします。と答え、それから数年間働いた。やがて事業が波に乗り、成功と言えるところまで来たとき、惜しまれながらも俺は日本に帰国した。その後、中途採用としてそこそこ名のある企業に就職した。広川教授の指導の甲斐あって、子供の時のような孤独を感じることなく、仕事をすることができていた。採用担当者には、君ハーバードか、すごいね。しかもインターンはあのグループで、ぜひともすぐ戦力になってくれと言ってもらえたが、ハーバード出身は必要最低限の時だけ言いなさい。日本っておしとやかでありながらも妬み恨みが激しい国だから、すぐにひがみの対象になるわよと言われていたので、人事の人にもお願いして、あくまでも人事情報としてのみの取り扱いとし、俺が配属された部署へ伝わらないようにし、隠していた。人間関係で困らない社会人生活を送ることができていると感じたのもつかの間、仕事に慣れてくると、とある人物に絡まれるようになった。彼の名はハム・ユキヒロ。正直言って嫌味な社員だ。別に意地悪をしてくるわけではないが、何かと他人と比べたがる。
いい国立大を出ているようで、同僚に出身大学を聞いては、あん、まあ頑張れよと鼻を鳴らす。俺も聞かれて、俺は留学していてとごまかすと、ああ、いるいる、留学してお高く泊まっちゃうやつ。お前は身の程をわきまえてるみたいだし、せっかくだから俺の弟子にしてやるよ、なんて調子に乗っている。そして仕事はできないわけではないが、出世欲が高いのか、同僚の仕事もそろそろ終わるといったところで横取りして、美味しいところだけ持っていくような人間だった。俺も幾度かしてやられたことはあったが、どんな時も冷静に、いつか見返すチャンスは来るものだという広川教授の教えを心の中で唱えながら、冷静にギャフンと言わせるチャンスを今か今かと待っていた。そしてそのチャンスは意外と早く訪れた。それは俺たちの部署でも噂になっていた、ハムさんが担当している取引が難航しているというものだった。ハムさんの営業成績がいいことを上層部は無駄に信用していたようで、なかなかどの会社も取引に成功しないという有名なとある会社との商談をハムさんに担当させたのだった。しかしうまくいかず難航しているという。まあ実際仕事ができるとはいえ、普段から人の甘い蜜を吸っていた人がそんな気難しい企業との取引を成立させるのは無理があるのだろう。チャンスだと思った俺は、僕も商談に同行させてくださいとハムさんに頼み込んだ。商談に難航していたハムさんはもうどうにでもなれという様子で、お前なんか来ても意味ないが、ああ、俺の交渉術を見て学ぶんだなと体裁を保つことに必死だった。こうしてハムさんと一緒に商談に同行することになった俺は、移動中散々今回の商談が大変だの難しいだの、いわゆる言い訳を言い聞かされた。そして俺はそんな話を聞きながら、これがチャンスだと今回自分が参加して一発で商談を取り決めてやろうと画策していた。少しずるい話だが、はっきり言って勝率は 100% だった。そうしているうちに取引先の会社に着いた。応接室へと入るとすでに相手は座っており、俺とハムさんを待っている様子だった。ブロンド髪のロングを結んだ美女が、遅かったのねハムさん、タイムイズマネーよときつめの口調で言った。そして俺の顔を見た瞬間、あなた今回の事業あなたも関わるの？そう俺に問いかけてきた。俺はゆっくり首を横に振った。僕は今回君がダダをこねてるって聞いて商談を受けてくれるようにお願いしに来たんだよと、まるで友人のように話しかける。俺が相手側と親しくする姿に、どうやらハムさんは困惑している様子だった。響き、あなたが参加するなら問答無用で契約を取り付けるわよと、にやりと交渉するかのように女性は言った。どれほど頭を下げてもうんともすんとも言わなかった相手が、俺の顔を見て少し話しただけでこのざまである。ハムさんは状況が理解できず、どういうことだ、俺があれだけ言っても聞かなかったのにと反狂乱的になり混乱していた。そう、今回の商談の相手は広川教授の娘である京子だった。京子とは広川代表の会社を手伝っている時に同期として共に苦楽を過ごした仲だった。お互い支え合ってきたからこそ信頼があった。ハムさん、あなたの話は聞いているよ。人の手柄を横取りしたり他人を見下したりするような、あなたみたいな人がいる場所とは契約したくはない。でもね、響きがいるなら話は別、今後ハムさんはこのプロジェクトには参加しない、そして響きに参加してもらう、これが条件よと言い放つ。そしてこの話はすぐさま京子により社内に連絡が入り、ハムさんは窮地に追い込まれた。ハムさんが何度も繰り返しても契約にこぎつけることができなかった商談が、俺が参加したその1回で取引が成立したことは英雄団として社内でも広がっていた。同僚たちからも称賛される俺に対して、今までの悪行までもが周知の事実になってしまったハムさんは、上層部からも見捨てられ、居場所をなくしてしまっていた。そして肩身の狭い思いをするだけではなく、逆に嫌がらせなどを受ける立場にまでなってしまった。俺は確かにハムさんに嫌味なことを言われたりけなされたりと散々してきたが、
だからといってハムさんがひどい扱いを受けることを良しとしているわけではなかった。あくまでも俺は自分の過ちに気がついてほしかっただけだ。だからこそ今回は京子にも関わってもらうことで自分の行いを振り返ってほしかった。そして今では反省した様子。これ以上お灸を据える必要なんてない。そう考えていた俺は周囲の社員にもいつも通り接してやろうよといろいろ説得するものの、お前だって嫌なことされてきただろ、これを機に仕返しでもしてやれよと煽ってくる始末だった。どうにかして現状を変えたいと思っていたが、自分だけではどうしようもないと自覚した俺は京子の助けを借りようと彼女に相談することにした。あんた何考えてんの？お人よしにも報道があるでしょ。あんたを痛めつけた相手に手を貸すってこと？意味不明すぎてはぁ？なんだけど。が第一声だった。京子は数年俺と一緒に仕事をしてきた仲だったので、当然のことながら俺の味方をしてくれていた。そんな俺がハムさんの現状を救いたいと言い出したことに疑問が生じたようだった。だけど俺も譲らず、何度も説得していくうちに京子も次第に面倒くさくなってきたのか、ああもう分かったから、でも私にできることなんて大したことないわよと言い始めた。俺の提案は京子の会社の上層部に対して社内で子供じみた行為をするのはやめるように言ってほしいというものだった。お得意様である京子に言われたら上層部も何かしら対処をしなくてはいけなくなるだろうと考えたのだ。そんなんで社内の雰囲気が変わるのかねとぼやく京子だったが、必死な俺の姿を見て承諾してくれた。そして笑いながら、まさかあの他人を蔑んでいたあんたが他人のために動こうとするなんて、母さんが見たら目が飛び出るわよと茶化してきた。俺もまさかこんな風に考えることができるなんてと京子に指摘されたことにより、自分が成長していることを実感した。後日京子の効果は絶大だった。お宅の会社で何か人間関係でごたごたしているという話を聞きました。実際今まで何も言い返していなかったくせに、立場が弱くなった瞬間寄ってたかって弱いものをいびっているようで、そんな会社とは契約を続けるほど甘くはないですよと脅したこともあり、上層部はすぐに社内風紀の改善に努めた。その結果ハムさんへの嫌がらせはなくなっていった。お前が働きかけてくれたんだろ、本当に今まですまなかったとハムさんからも謝罪があり、人は変われるんだと感じた。助けて響き、うちが大変なの。京子からその連絡を受けたのはハムさんの一件を解決させてすぐのことだった。京子に事情を尋ねると、アメリカの本社で広川代表が参加していたプロジェクトが大失敗してしまい、このままだと責任者の広川代表は退職してしまうかもしれないということだった。私も何とかしたいんだけど、さすがに私一人じゃ無理なの。お願い、いろいろ仕事があるのは分かってるけど、響きの力が必要なのと懇願する京子。俺は今の自分があるのは広川代表、そして広川教授のおかげだと恩を感じていたので、すぐにでもアメリカに向かいたかったが、仕事が山積しているのも事実だった。これをどうするかと悩んでいると、行ってこいよ、お前の仕事くらいこの俺様にならちょちょいのちょいで終わらせてやるからさと、ハムさんは俺が請け負っていた仕事のほとんどを代わりに受け持ってくれることになった。感謝の念を言葉にして俺は京子と共にアメリカに渡った。まさかあのポンコツがそんなことするなんてね、いいことって回り回って自分に来るもんなのねと笑う京子。アメリカに着いてすぐに広川代表のもとに向かう俺たち。案の定会社は大変な責任問題になっており、これを挽回しなければ本格的に広川代表の退職は現実味を帯びてしまうこととなる。京子だけではなく、俺までアメリカに来たことを知った広川教授は、まさか響きまで来たの？なんで？と驚いていた。俺の学生時代を知っている広川教授からすると、俺が他人のために自分が動くということが信じられなかったのだ。響きはね、今とっても変わったんだから、前の響きと一緒にしてもらっちゃ困るわとなぜか京子が自慢顔。そして
俺は京子の宣言通り働いた。恩人である広川代表、そして広川教授を救うためにあらゆる可能性を考えて、損失が逆に利益になるように思考を巡らせた。京子や広川代表の協力もあり、俺の画策は成功し、会社は損失を大きく上回る収入を手に入れることができた。どうにか退職を免れた広川代表は、君が来てくれて助かったよ、本当にありがとう、ととても感謝してくれた。そして一緒に対応に追われていた広川教授からも、まさか自分が育てた子に救われる日が来るなんて思いもしなかったわ。それにあの他人に興味がなかったあなたがここまで変わって成長していることに嬉しく思うわ、と嬉しそうに涙を流した。そこには俺のかつての恩人というよりも我が子の成長に感心した母の顔をする広川教授がいたのだった。無事広川代表の会社を立ち直らせることができ、日本に戻ってから数ヶ月後、ある日突然広川代表から連絡が入った。響くん、ちょっと相談があるのだが、と切り出された。俺は何か重大なことが起こったのではないかと感じた。広川代表が続けた話は、広川教授が新たに立ち上げた国際的な教育プロジェクトについてだった。このプロジェクトは日本と海外の教育システムを結びつけ、学生たちにより広い視野を提供することを目的としていた。妻はね、響くん、君の経験と知識を生かしてこのプロジェクトに参加してもらいたいと考えているようでね、先回りしてこうして連絡をしたんだ。どうかね、大きなプロジェクトにはなるが、ぜひ参加してほしい。俺は一瞬戸惑ったが、次第にこの新たな挑戦に興味を持ち始めた。広川教授の信頼を裏切りたくないという思いと、新たな環境で自分を試してみたいという好奇心が俺を動かした。俺はすぐにプロジェクトに参加することを決意し、現在の会社を円満に退職した。惜しむ声もあったが、俺は自分の可能性を信じたいと思った。新たなプロジェクトの拠点はシンガポールにあり、俺はそこで新たな生活を始めることになった。シンガポールは多文化が共存する国であり、俺にとっては刺激的な場所だった。広川教授と共にプロジェクトの準備を進めながら、現地の教育機関との連携を強化していった。プロジェクトが始まると、俺は早速現地の教育機関で講義を行うことになった。初めての授業の日、俺は緊張しながらも自分の知識を存分に生かし、生徒たちに新しい視点を提供することに全力を注いだ。生徒たちは興味津々で俺の話を聞き、積極的に質問をしてきた。俺は教えることの楽しさを知ることができた。さらに様々な国から集まった教育者や研究者たちと交流する機会もあり、彼らとの議論や共同研究を通じて、俺は自分の知識をさらに深めることができた。また現地の文化や生活習慣を学び、多様な価値観に触れることで新たな価値観も生まれた。そうしてプロジェクトが順調に進む中、俺はある課題に直面した。それは異なる教育システムや文化の違いによるコミュニケーションの難しさだった。生徒や教職員との間で誤解が生じたり、意見の食い違いが発生したりすることがあった。俺はその度に冷静に対処し、対話を重ねることで問題を解決していった。ある日、俺は広川教授から、響き、このプロジェクトをさらに拡大させるために新たな拠点を作ろうと思うの、あなたの力が必要なのよ、と頼まれた。俺はこの提案を受け入れ、新たなパートナーシップの構築に向けて動き出した。俺はヨーロッパ各国、そしてアジア各国へと渡り、教育機関や企業と連携を深め、プロジェクトの枠組みを広げていった。プロジェクトの拡大に伴い、俺は多忙な日々を送っていたが、その中でも自分自身の成長を感じていた。新たな環境での挑戦や多様な人々との交流が俺の視野をさらに広げてくれた。プロジェクトの成功に向けて全力を尽くす俺の姿勢は、周囲の人々にも影響を与え、チーム全体の士気を高めていった。そして数年後、響き、本当にありがとう。あなたの努力が実を結んだわ。こうしてプロジェクトの規模がさらに拡大できたのはあなたのおかげよ。あなたの尽力に心から感謝するわ、と
感謝の言葉をかけられた。俺はその言葉を聞き、嬉しさと大きなことを成し遂げた達成感で涙があふれた。これからも自分の力を最大限に発揮してプロジェクトを成功させることを誓った。プロジェクトの成功に伴い、俺は多くの人々から称賛されるようになった。しかし俺は決しておごることなく、自分の成長と他者への感謝の気持ちを忘れないように努めた。広川教授や京子、そして新たに出会った多くの人々との絆を大切にしながら、プロジェクトのさらなる発展に向けて躍進していった。そしてさらに数年後、俺の努力と情熱はやがてプロジェクトを国際的な成功へと導いた。日本と海外の教育システムを結びつけるという夢は現実のものとなり、多くの学生たちが新しい学びの機会を得ることができた。その後、俺は新たなプロジェクトにも積極的に参加し、国際的な教育システムの発展に貢献し続けた。やがて俺の名前は教育界で広く知られるようになり、多くの学生たちから尊敬と感謝の気持ちを受け取ることとなった。俺の旅はまだ終わらない。新たな挑戦と出会いが人生をさらに豊かにしていく。さらに多くの国へと向かう足は軽く、希望に満ち溢れていた。こうして今の充実した日常があるのは、変わり者だった俺に対しても、大切にしてくれて愛情を注いでくれた両親、そして俺にいろいろなことを教えてくれた広川教授、友人として共に笑い、喧嘩し、共に喜び合う幸せを教えてくれた京子、ハムさんをはじめとする多くの人々との絆があり、その絆が俺の心を支えてくれている。俺はもう孤独ではない。信じられる人が周りに大勢いる。そしてきっとこれからも多くの人々と出会う。俺は一人一人との出会いを大切にし、自分の力を最大限に発揮してより良い未来を築いていくことを誓った。人間は変わることができる。一人では変わることは難しいかもしれないが、ひょんなことから出会った人の影響を受けて180度人生が変わることがあるかもしれない。自分は運のいい人間だと実感する俺なのであった。いかがでしたか？チャンネル登録をしていただくことで、今後の動画の制作の励みになります。また次の動画でお会いしましょう。